ルシュタニア、何が秘密の通路だ。女神アシ、とっくに知られてるじゃないか。さて、ここも安全とは言えないようです。どうかお気をつけて。貴様、パルス人か。私にかかれば、ルシュタニア兵もこんなものです。安心して、ついてきてください。王妃を探せ！王妃を捕らえろ！美しき女神アシ、休みますか。美しき女神アシ。なるほど。ではこのまま先を急ぎましょう。割に合わない仕事だ。王もおらぬ、王妃もおらぬで何が王都だ。しかもエクバターナ100万の民を捨ておくとは。やれやれ、どこかにまともな王はおらぬものかね。無理しない方がいい。王妃様のふりをするだけでも大変なのだから。なぜわかったのです？あんたと王妃様とでは肌の匂いが違う。あんたが身代わりになって、その間に嘘つきの王妃様を逃がす段取りだろう。身分の高い人を他人が自分のために奉仕し犠牲になるのは当然だと思っているからな。だがそんな役回りは俺はごめんだね。ではこれ以上あなたと共に進むことはできませんね。おい、ここは危険だぞ。勝手に行くな。まさかこのようなところで光栄あるパルスの王妃様に会おうと。何者です？パルスに誠の正義を敷こうと志す者だ。カーラン様、なぜこのようなところに。カーラン様だと？こやつ王妃ではないな。行くぞ。本物の王妃はまだ城内に残っているかもしれん。待て、絶世ではないにしても美人を殺すとは何事だ。顔を見せたらどうだ、色男。それとも血液の代わりに水銀が流れているからそんな素顔になったのか！お
事ですか。その顔、うるさい顔を叩き潰せ。俺は先に行く。おっと、釣れないね、銀仮面。さて、どうする。あの仮面男は王妃様を探しに行ったようだ。嘘つきの王妃様を救いに行くか、それともこれでさよならか。よし、決めた。王宮へ戻るぞ。混乱に紛れて財宝の一部を頂戴しよう。ついでに美人もいたら頂戴しよう。出口はこっちか。その辺の偉そうなルシタニア兵に聞いてみるか。さて、王宮への行き方を教えてほしいんだが。俺は知らない。だけど向こうの奴ら王宮へ向かう部隊のはずだ。これは何の鍵と。とりあえずもらっておくか。さて、王宮へはどの道から行けるんだ。くそ、パルスの犬め。あっちだ。向こうの出口が王宮に繋がっている。生きてさえすれば切除の機会もあろう。王宮になだれ込む。神のご加護。なるほど、ここが王宮につながる出口か。お前はパルスの。くそ、囲め。お前などに負けはせぬぞ。俺に力を。さて、あまり時間はないな。もらえるものはもらって、王都とはおさらばだ。